こんな大風呂敷広げちゃって、大丈夫？多分大丈夫なはず。はい、皆さん、こんにちは。こんにちは。コミチンです。兄貴です。よしです。よろしくお願いします。お願いします。さあ、今日はですね。はいはい。これね、うん、帰宅部トリオが作ってくれた家の前からのね、お届けですけども。はいはいはい。花火の話どこ行ってんって多分みんな思ってるんで。あ、花火な。いや、これしゃあないよ、コラボをしてたから。屋形部で何やってんっていう。説明もなしにキヨキヨハウスが差し込まれたんで。さぞかしコメント欄でツッコミ入ってたんだろうな、これ。ちょっと、ま、コラボは、挟んじゃったんで。はい。ちょっとそれは、ま、仕方ないんだけど、ま、今日からはやりますよ、ちゃんと、花火を。そうですね。で、花火なんだけれども、やっぱ、まず必要なのは、花火をやっぱ調達しないとダメなので。はい、はい。で、花火を調達するにあたって、染料がたくさんいるじゃんね。染料いりますね。うん。うん。で、あんまり、うちの村染料がないので、はい。ちょっとね、花畑バイオームを見つけまして、うん。で、そこでちょっとした装置を作って、はい。そこでお花をたくさん仕入れてこようかなと、今回は。あ、いいですね。うん。だから、つまり、花火は明日だね。明日かー。うん、でもまあ今日もうそれに見合うだけのというかちゃんと見応えのある内容になると思いますんで行きましょうよ。お、あ、本当ですか。はい。まずは見つけるところからですかね、じゃあ。そうだね。それぞれ散って花畑のバイオームを。わかりました。はい。探してみましょう。はい。いや、絶対もう見つけたことあるんですよね。まあ見た記憶はあるんだよね。どっち行く？もみじん。あ、じゃあ僕、娯楽場方面行こうかな。はい。じゃあ俺、海の方向の、じゃあイース行くね、兄貴さん俺は。じゃあ、ノース行きます。うん。花畑なぁ。いや、まずそこを見つけてからじゃないとね、何も始まんないんだよ。うん。絶対ねえや、こんな砂漠。こっちも触んないでなぁ。で、海や、あ。こっちは？あ、あったんじゃない？でもこれ。え？チューリップだな。え？早っ。チューリップ早っ。チューリップは何バイオームになる？あ、でもプランツか。チューリップだけなんてある？フラワーフォレストじゃないけど、なんかそんなような名前やったもんね。ああ、そうだよね。フラワーなんちゃらみたいな。アリウムとか咲いてないんか、じゃあ。アリウムがないんやったら、ちょっとダメやな。また次回頑張ってくれ。うん、仕方ない。うん。だって色が取れんかったら何の意味もないよな。ボロクソ。あれ？花畑。ある？あった？あ、でもこれ、これもそうやな、チューリップやな、ただの。ダメやな。ああ。まあ、次回頑張ってくれたまえ。こんな気持ちになるんか。そういう気持ち。そう。今俺に言ったことそういうことや。でも青色とかもあるよ。ああ。え、でも色がなかったら意味ないもんね。青、白。え、あるよ、うん、だから色は。あ、ほんと？あ、全部ある？青、白、黄色、赤、ピンク。あ、そうなの？ええー。でも、フォレストやもんな。うん。こんな難しかったっけ、お花が。いらんときいくらでも出てくるのにね。確かに。きた、これはそうやろ。ほんと？フラワーフォレストあった。お、お、ナイス。行きます、そっちに。あったよ、アリウムとかもあるよ。マイナス2543。2543、はあ。よし、行こう。よし。ロケット花火3で行こう。あ、え、ちょっと待って、変なもんかけてしまった。何？森の館。え、マジ？マジマジマジ。お、やめろって、俺を超えてくるんじゃねえよ。ちょっと待って。おい、またかお前。やったな。こんなの。やったな、兄貴ず。やってない、やってない、やってない。やりよったな、これ。あ、一応じゃあ座標だけ取っといてよ。あ、座標もやめましょう。はい。ここがフラワーフォレスト。あ、いいやいいや。うんうん。あ、オッケーオッケー。じゃあ、ここら辺をちょっと切り開いて、はい。フラットな土地が欲しいの、ちょっと。うんうん、あ、でも、まず、その、うん、場所によって咲く花が違うんですよ。なんだって？フラワーフォレストの中でも。そうなんだ。場所によって違うの？そうなんですよ。この場所だと、オレンジのチューリップとか、なんかアリウムとか。なるほど。そうそうそう。何箇所か作るか。じゃあな。うん。なら、そこで一回、一発作る。じゃあ、ここ。なんか、重なっとるとこが一番いいかもしれない。花の種類が
重なっとるとこ、どこが重なってましょう。ここら辺か。ここら辺紫もあるし。そうですね。あ、青がないな。あ、青そこにあるんだよ。青そこに。そうなんよ。そう、あ、ここいいな。赤はだっていらないですもんね。赤。うん。いらないこともないけど。そうね。うん。いらない色なんてないんや、アニキーズ。そうね。まあまあまあ。赤いらないって言った時の小道の切なそうな声を聞いたか、アニキーズ。いや、そう。テーマから全否定されたな。そうそうそう。あの、低木で増やせるでさ。あーはーはーはー。なるほど。うん、なら、ここでしか増やせん色ということで言うと、青。そうですね。うん。どこら辺がいいと思う、アニキーズ。青と、何かけ何でやります ?7×8。7×8。位置的に、ここが、ここ青とオレンジも赤もあるし、白もあるし、ここら辺いいんじゃない？そうですね、この辺にしましょうか。あ、紫がないか、でもあそこの。あ、アリウム？まあ、いや、もう一個作ればいいか。うんうん、ねえ、紫、まあ、もう一個作ればいいか。とりあえず、ここじゃあちょっとフラットにして。はーい。はーい。7×8 で作る。そんなにまあ広くなくてもいいけど。OK です。OK。まあ、もうできたんで、1、3。掘りすぎるな、これちょっと。あ、で、これ、ここにアイテムが。全部入ってるんで、はい、よいしょ。これポコクラでも作ったことあるんでしょ。あ、でも多分ヨシさんのやつとは違うかな、やり方。あ、そうなの。うん、あ、とりあえずじゃあ7×8 で1、2、3、4、5、6、7で横に8か。2、3、4、5、6、7。あれ、ういっ、そっか、あれ、何マス今。7だったんですよ。はい、なら4マス折って、下に。はい、下に4マス、了解。うん、さらに4マス、さらに3マス。あ、全部で4マスって感じ。はいはいはい、 OK。 うん、はい、なら、はい、よいしょ。まずやるのがホッパーとコンパレーターとリピーターか。まずね、8マスの1、2、3、4、5、6、7、あ、こっちか。8マスのところに、ホッパーを置くんですよ。はい。くっつくように。うん、で、これで、こっちやったら、うん、コンパレーターを、あの、こうか。はい。で、リピーター。で、ブロックを、よいしょ。こういう感じで。配置しまして、はい、で、レッドストーン、レッドストーンある？一応この状態で、はい、多分これでレッドストーンを入れればチッコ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 動くはずなんで、はい、こうやってほら左右に、うん、こうやってね、で、これをスイッチでレバーであの動かしたり止めたりするようにするんで、レッドストーンをここに。敷いて、で、この上にあるか。あれ、なんかさ、ブロックの位置が1個高いんだよ。ブロックの位置が1個高いね。あ、高いな、やっぱ。あ、そうかそうか、いいか。ここか。ここだよね。止まった。あ、そうなんだ。で、こうか。はい。で、レバー。で、これで止まるんか？あ、すごい。止まった。ね、止まったよね。そんなら、ここに、レッドストーンを敷いて、あ、これ邪魔くさい。よいしょ。レッドストーンを敷いて、この上に、ちょっとあの、ディスペンサーを、ディスペンサーじゃねえわ。なんだっけ、オブザーバーか。はい。オブザーバーをこっち敷いてってくれんかな？この上に、下向きになるように、レッドストーンに対して。はい。で、この真ん中に、このケツの穴が下ですか？ケツの穴が上向いてればいい。あ、それでいい。あ、オッケーです、オッケーです。うん。ケツの穴。それで通るっていう。一番伝わるやろ。うん。ケツの穴めっちゃ伝わったわ。オッケー。よいしょ。オッケー。ほんなら、ディスペンサーが、そこに一個いるんだね。で、こ、内側を向くようにピストンを。あれ、ピストンあったか？ピストンは、あ、ピストン忘れたわ。あらまー、2000マス。2000マス持ってくるか。ごめん、ピストン忘れたわ、ごめん。
作っとこうじゃあれを。コップン。いや、このさ、もう、帰り道をさ。ああ、ネザー。うん。うん、ふんふんふん。おお、帰ってきた。よいしょーい。お帰りお帰り。ありがとう。じゃあ、ピストンやら、ディスペンサーやら。はい、ありがとうございます。収めください。ほんなら、よいしょ。内側に向くように、ピストンをこう、配置しましてですね。あ、これ1個いらねえわ。で、こうやって、配置しましたら、あとは、すげえ装置っぽい。ねえ、装置っぽくなってきたよね。うん。ピストンの1個下を埋めるんすよ、この、こいつで。はいはい。こうやって。はいはい。よいしょ。この端っこ埋めちゃダメだ。埋めちゃって。さあ、ここ良かったっすか？どう？ここ、回路繋がってないっすけど。あ、回路、あ、回路繋げなきゃごめん、忘れた。リピーターを。こっちにつけてレッドストーンリピーターレッドストーンつながったで、これでもう閉じちゃってよろしいはずで、その上にこの土を敷きますな。あ、その前に、あ、ごめんごめん、ほいであれだわ、あれ忘れとったわ。ここの、はい、こいつあるじゃんね、あの、なんだっけこれ、ディスペンサー、はい、ディスペンサーに直で、あの、コップを流し込めるように、はい、ホッパーつなげなきゃダメだった、うん、ここからホッパーをこういう感じで、ここにチェスト置いて、でここに何コップ大量に入れて、はい、あとはもうこういう感じですわ。もう草ブロックを設置して、それでこの周りを花が飛び散るんで、結構ほう、それ飛び散らないようにこの板ガラスで、よいしょ、板ガラスで囲みましょう。はい、これちょっと半分やって、はい、こういう感じで囲んじゃったら、うん、ここどうします？下、ここじゃあもう閉じちゃっていいよ。はい、本当にできるの？こんなんで。でしょ、そう思うでしょ。こんななんか、コンパクトです。できないんじゃないの本当は。じゃあちょっとコミチ、これを、スイッチを動かしてみて。こんな大風呂敷広げちゃって、大丈夫？多分大丈夫はず。一旦寝る？一旦寝よ、これ。うん。寝ようか。うん。寝た方がいいんじゃないの？おはようちはー。おはようちはー。ほな、レバーいきますよ。あー。はい。えい。あ、おい、おー、来た来た来た。あ、すごい、白と、白と青、白多めじゃない、白多め、白多めやな、白多めだな。あれ白、青が全然生まれねえぞ。ほんとやな。え、なんでだいぶ白多めですね。種多めやな、種。種はあんまり、種は雑草、うん、うん、あ、でも、桃色のチューリップも、マジ？普段シリーズは圧倒的に多い。マジか、なんでやろう。じゃあ別の場所でもちょっと作ってみてさ、同じように。そうですね、はい、やってみる。そうそう、装置としてはこんだけなんよ。なん、どんだけ生まれた今。山ほどのフランス菊を拾いました。白どっちか言うといらんよな。一回骨粉生やして、うんうん、そこで咲く花を調べた方がいいかもしれないです。なるほど。そうやな。ねえ。そういうことやな。こう生えてるからってそれが咲くとは限らんってことか。かもしれない。ああ、なるほどね。うん。あ、でもここは紫絶対生えるわ。うん。あ、ほんとだ。ねえ。そうですね。うん。やるか。
何個か作らんといかん羽目になるとはな、まさか。お、紫めっちゃ生まれるな。マジ？うん、めっちゃ生まれてる。ほんとほんと、一瞬で31個。あ、素晴らしい。白が多いな、でも。さあ、成功だな。ねえ。どうしても白が多くなるんですね。そうだね。うん、めっちゃ早い。ねえ。周りすごい雑草だらけになったけど。本当だ。あ、でも、アリウム54個。あ、いいね。なんか、あれだよね、はい。こう言っちゃないけど、ここで、そのまま勝った方が早かったんじゃないかっていう気すら起きてくるよね。あるもの全部、そうですね、取った方が効率は良かったかもしれないですね。うん、ねえ。よし、じゃあ、狩るか。狩りましょうか。ねえ、狩らないと明日花火できないからさ、これ。多分大問題よ。どうしよう。何やってん、この装置。何が取れるみたいな、そうね、半端に軽くなるんだよ、本当に。うん。なかなかやったな、なかなか実際はいいと思ったけどな。オッケー。まあでもこんなにあればいいんじゃないですかね。うん、いいか、オッケー。うん、ゲートで帰りますか。うん、ゲートで帰ろう。200マスぐらいで帰れるもんね。イエス。これ帰り道ネザーちょっと変わってんすかね。あー、どうだ、見てみる。もう今開けたんでさ、入ってみる。はい。うん、近すぎるか。ああ、まあ、そっか、200マスやってね。あ、要塞の中じゃん。嘘。うん、要塞の中の道やな。しかも来たことあるとこ。どこだこれ。ちょ、一旦じゃあここで今日は締めていきますか。はい、そうね。はい、じゃあ次回、花火大会できるのかどうかっていう。うん、やりたいね。もう伸び伸びになってっからな。そうですね。うん。じゃあ、今後期待というところで。はい。それでは、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。